それはそうやろ。なんでやろ。あの時はなんで人おらんかった？おらんかったかな。おったね結構。なんかそんななんかあんまり記憶にないわ。わかった。ちょっと待って。めっちゃ冷たいよ。絶妙だよ。めっちゃでかい。外れや。感じ広いな。だってあれやん。あれで通らはるやん。うわ、でっかい。うわー。